トラックでは男子8種競技 1500m 競走が行われます。出場する選手を7種目終了時点の得点とともに紹介します。坂東夢人くん、敦賀4706点、赤尾喜一くん、味方4296点、石本直樹くん、鯖江3989点、内藤祐樹くん、敦賀3920点、中野隆人くん、阿諏訪3869点、倉林龍太くん、鯖江3577点、岩野慶心くん、武府3478点。以上7名によって男子8種競技 1500m 競走スタートです。男子8種競技 1500m 競走スタートしました。注目は敦賀高校坂東くん。県高校記録、大会記録の更新が期待されます。そして本日 400m ハードル1位と大会2冠も狙いに行きます。先頭は敦賀高校内藤くん。先頭400mを通過69秒。現在先頭は鯖江高校石本くん、そして注目の坂東くんは現在4位。先頭 800m を通過します。 800m の通過は2分26秒。注目の坂東くん 3位に上がってきました。先頭 1000m を通過3分6秒。鐘を鳴ってラスト1周、現在3分28秒。
さあ坂東くん追い上げてきました。先頭間もなく 1200m を通過。3分45秒。さあここでペースを上げますと県高校記録更新が期待できます。県高校記録まで、県高校記録は4分38秒38が必要です。現在4分10秒、4分15秒、4分20秒。坂東くんペースが上がっています。4分25秒、30秒、33、34、35、36、37。坂東くん4分38秒38を上回るタイムでゴールした模様です。正式結果は後ほどお伝えします。ただいまの一着、石本くん鯖江4分35秒99、706点。2着坂東くん敦賀4分36秒67、701点。3着中野くん明日は4分44秒58、652点。男子八種競技 1500m 競走結果が確定しました。スクリーンは男子八種競技総合得点です。第1位坂東くん敦賀5407点、これは県高校新記録並びに大会新記録です。第2位赤尾くん味方4791点。第3位石本くん鯖江4695点。第4位内藤くん敦賀4560点。第5位中野くん明日は4521点。第6位倉林くん鯖江4101点。第7位岩野くん掛布3748点。優勝の坂東くん県高校新記録並びに大会新記録と素晴らしい結果で優勝です。
そして400メートルハードルとの2冠おめでとうございます。